すぎるかな。頑張ります。まだ。見えちゃった？なんで大阪になったの？もう見つけてないんだけど。見つけたな。よっしゃ、見えんかったけど。よっしゃ、出た。今までね、今日はもう、思いっきりだけね。先に行くやつかな。それだけなんとか嬉しかった。じゃーん、釣れました。水はあるんですけど、虫も飛んでるんですが、人的プレッシャーですね。足がしっかり出ましたからね。全然当たりがちょっとで魚、好きなポイント。どうかわかんないけど、出ましたね。2投ミスったんで、なるかなと思ったら、食ってきてくれました。ありがとね。素晴らしい、サンキュー。いいね。素晴らしいね。この前の出てればいいよね。冷てえな、水が。もう人が多いったらしく全然当たりなくて、まあ苦労しました。7分ぐらいですけどね、21センチぐらいです。もう逃がせって言ってる。素晴らしい、綺麗。サンキューね。ありがとう。いいよ。はい、くだい。サンキュー。はい。うまいな。すごいね。サートに全然なかった。何も反応ないです。
外れた。外れた。じゃあ今のままだとな。これが3かビルか。4度だっちゃいいんだけどな。取れた。そう。嘘でしょ。ちょっとびっくりです。消しちゃったかな。よっしゃ、ほった。嘘でしょ。こんなことってあるんだ。釣れました。やった。やったでよ。もう出ないと思って。抜けしたポイント。下流だったので。出るのとは思ってなくて。歩き始めたら、目の前でバクって食いました。3本目か4本目ぐらいで、素晴らしい。ちょっとこいつも見せて、あんなに多分分解したのかな。わからないですけど、尻尾が決算してますね。話すとなんでじゃねえかって。いやー、嬉しい。今日もダメだと思って。2匹が2匹か釣ったけど、素晴らしい。これはこの3匹目です。近づいた目の前のところです。歩き始めたら食ってました。3周ね。俺も7分以上ありましたよ。かっこいい。オスみたいですね。これだって写真撮ったけど、卵はちょっとシャキッといて、オスのはね、ちょっとわかりません。オス同士の進行であるとか。かっこいいな。でも素晴らしい。すごい歯してました。目の前で食ってくれるから嬉しいね。その春です。こんなに
ここはやらなかったよね、きっと。見に来た人は。こんなに苦労してたのに、最後にご褒美が。ありがとうね。ありがとう。バイバイ。気がしませんが頑張ります。おお、かかった。おお、なんでそんな低いの？あなた。で？遅いんだけど割とまだあるんだよ。おお、いいじゃん。素晴らしい。綺麗だな。写真だけ撮ったかな。いいね。よいしょ。いやー、釣れました。2週連続来て寒々しいですね。ダメだと思いましたが釣れました。サンキューね。いいよね。今日寒くて冷たい水になって、初めてこんな瞬間が飛んでね、初めてびっくりしたなければいいんだよね。冷たい。バイバイ。サンキューね。もっと小さいこと言ったら結構ありましたね。うお、来た。出た、あそこにいた。ほら、いた。釣れました。
にそれ遠くないですけど、この間見に出たところに流されてましたああいうとこに隠れ込んだな、みんな。これも思い返すだけは綺麗に白くなるでしょう。十分綺麗だけど、冷たい。バイバイ。父はあ、いたいた、さっきのとこに今の下に来ました。だけど、あれでさあ、来ました。嘘ばっショック。いやー、ショック。